子供の頃噛み合わせが逆だった。一応女の子なので親も心配して。でも矯正は保険効かない。どうしたものかとそのまま月日は流れる。で、小学2、3年の時、いつもと違うくしゃみが襲った。全身で思いっきり。コントか漫画みたいに、ハックションノンの時にこめかみがものすごい音を立てた。ゴリっていうかガボっていうか、あまりの痛みに顔がどうかしたかと思い、鏡を見た。涙目で、いいってしたら噛み合わせが正常になってた。今でもそのまま正常。あまり信じてもらえないんだけど、本当だよ。我が家では30万円のくしゃみと呼んでる。